気圧。楽譜の縦を準備してた。楽譜を送る準備してた。遅れね。大田武史 3D サイトね、全然割れないの。すげえ分厚いんですよ。バッサッしてた。はい。間違った。俺の大好きな歌を。めっちゃ入ってきた。煙？めっちゃ風が。来た来た。楽譜が出てきた。私大志なんかリクエストしようとしたんだよな。涙の。ちょっと弱くなってきたからね。ちょうどいい。ちょうどいいかも。今ちょうどいいぞ。今日は素敵なはい。空だったんで、はいよ。この曲を。はいよ。どの曲だよ。ブラウン管の向こう側、かっこつけた騎兵隊がインディアンを打ち倒した。ピカピカに光った銃でできれば僕の憂鬱を打ち倒してくれればよかったのに。神様には色を振り、天国へのパスポートをねだるなんて本気なのか。誠実さのかけらもなく笑っているやつがいるよ。隠しているその手を見せてみるよ。あっちゃ生まれたところや皮膚や目の色で一体この僕の何がわかるというのだろう。運転手さんそのバスに僕も乗っけてくれないか。行き先ならどこでもいい。風がね。こんなはずじゃなかっただろう。歴史が僕を問い詰める。眩しいほど青い空の真下で、青い空の真下で、青い空の真下で。Thank you very much. はい。はい、拍手。拍手だよ。はい、拍手だよ。すごいね。これをね、ジジと西伊豆に行くときに初めて歌った
青空。はいリクエストは大事にワンモアなんかないのいっぱいある。二丁曲ぐらい。二丁曲。ギャグなんか歌ってよ大事頼むよああ寝てたよ気持ちよくあれ誰が歌ってるのうまいのがいるなと思って私もっと美声だったね。大したもんだよね本当美声だ懐かしい。大志はねあれねやっぱりねアイデアがね長谷川なんだよ運転手さんこのバスにおばあちゃんと同じだよ乗っててくれないか。このねリクエストもあ来週歌ってよなんか汗臭俺。寂しくなっちゃうる。リクエスト。じいじそこ座って。首のとこやる。スカイもう少し火焚いてよじいじそこ座って暑いところ。え暑いところ。暑いとこだって暑いとこ何暑いところで熱唱するから。熱唱してよなんかそこ座って。分かったうん、わかった。分かった。分かった。よっしゃよっしゃわかった。行きましたね座ってみる。ちょっと俺裸足なんだよなあいていていてあいておい。昔の人はみんな裸足だった。履いてこい、履いてこい。私の弦だあーダメだリアル裸足の弦これいくらなんも俺も涼しくてもダメだからちょっと無理だったやべくすぶってるなあくすぶってるぞスカイ一回やらせろうちわが欲しくね夫婦するよしじゃあ歌うぞあべ。よいしょよいしょよいしょスカイなんだよダメじゃない君スカイ下手ねこう立てんのよ風を通すの酸欠になるわこれ。間違いないよあるからね。よいしょ痛い痛い痛いじいじうまいな俺運転手さんこのバスに。やばいくすぶってる大丈夫ってふけふけ。スカイ。ほらあれないの扇風機あるよ。筒扇風機ないね。あ扇風機のはいいよねスカイ扇風機持ってきて回しちゃえ暑いもんね。おソーセージの方。青ああマー君崩したいいんだよ。カラオケあるよじゃあこんな曲がいきます。何行く尾崎豊いきます。おーいいねいいね15すごいぞ。あ、15分ある。卒業だろ歌える？卒業だろいや、あれだろ。リトルガールな。忘れなぐさだろ。あーあれはやばいボゲとミーおいいぞいいぞいいぞおいいねすごおいスカイい最高あ、もういいよ。うまいオッケー。すごうまいうまいい文明の利器ってすごいどうやってやったの今。扇風機ああ、なるほどね。じゃあ尾崎豊でこの曲。はーい
却下です。なんで？だけどこの目にしっくりきちゃう。この街で僕はずっと生きていかなければ。傷つけることに目を伏せるけど優しさを口にすれば人は皆傷ついてゆく僕が僕であるために立ち続けなきゃならない正しいものは何なのかそれがこの胸にわかるまで僕は待ち望まれて少し心を許しながらこの冷たい街の風に歌い続けてる長渕がいい。あ、そうだよ、お父さん長渕好きじゃん。ほら、ねえ、お父さん乾杯なら知ってるもんね。乾杯してない嘘だよ、北の国からでなんだっ乾杯してたもん。イエーイ。アスファルトってやつ拍手拍手。アスファルトにちょっと大志アスファルトやってよこっちょこっちょっと。アスファルトになんとかつなんか破裂しちゃったんだよ。長渕だよトンボか？長渕のなんだっけトンボだうんあトンボそうそうなトンボあるかなあるでしょ乾杯の方がいいね。え乾杯？乾杯はねマーシーに渡したんだ嘘絶対やってトンボないのそれはないだろそらないだろ。いい歌ってみるこうえれ坂本九いる坂本九見上げてごらんいける何すき焼きソングそうだね。上を向いておる子上向いて歩こすき焼きだ。ういや長渕のあれが歌いたかったなアスファルトにって乾杯も知ってんじゃない？乾杯乾杯はねマー君にじゃあマー君のじゃあ歌ってもらおうマー君にマー君に渡したんだよ嘘本をえ3つぐらいのコードでいける。あ、そうなんだ。へえ。あもうスカイもうこんなの大丈夫でしょね本がねあ、なんだっけこの歌。いやうちら絶対カラオケあるよね。ねうちらだけがウクレレなんてかっこいいよなこれなんだっ渋いよウクレレなんてやるやつあんまりいねえからなスカイはい有料化技うんそうそう熱いぞ。大丈夫。棒もいける。あ、いい歌ですねもう全部。あゆはカツなんかどうですかけ？この前あ死んじゃったからあ、死んじゃった。誰パン慎太郎ね。勝慎太郎愛の形とかでいいんじゃない？夢はあ、井上陽水じゃん。違う後先で夏が過ぎて歌ってるのか。パンパンのいくよいいよやろうゴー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 私は少年時代の方が好きだけどね。知らない。ゴーゴー行少こう年時代いぜい歌だよ。行こうぜ行こうぜ夏の終わりもいい歌だよ。私大好きなの。夏の終わり。夏の終わりに夏の終わりを聞く。よはいよ。お、マジか。始まったのかと思ってた今。今ねあイントロあれか。鳴らしだ。確認作一業。応これでねはいはい行きましょう行きましょう今日は敬老の日ということで明日だべ。今日だっけ。あ前夜祭ということでああ、そうだね。まあそういうんで、うんもうこれを録画してれば、まあ、再生
再生できるっていうことで来年あるかね。全然あれ。 10年先にそうか。愛は勝つんでよろしく。愛は勝つ。はい、わかる。あい、勝ってる人誰もいねえだろ。俺浮気されてるし心配ないからね君の想いが誰かに届く明日がきっとあるどんなにねくじけそうでも信じることを決してやめないでキャリア傷ついて愛される喜びを見つけるのなら夜空に線を向けるたびに願いがなくし僕らはやってきたどんなにもくじけそうでも信じることさ必ず最後に愛が勝つおーいあ、マイク落ちちゃったよ。最後おいいいね。いや素晴らしい。なんかあれ、串。そう向こうも負けないようにやってて、向こうに負けんなよなんつって。いやすごい。石野はあれは何。ファーストラブミスチルじゃない。ミス歌だ。いける粒子何かによる言う何か歌って。何かによるなんか歌えねえぞよ。ミスチル何がいけるかな抱きしめたいいじゃない。抱きしめたい無理じゃね。無理だな花火イノセントワールド。それはママがワールドはやばい。それはママがいけるあ366日はやめて。あー H1 366あ何それ365 HY だって。 HY のあそれもあるよ怖いくらいやべえな。燃えてるやめてくれる。思った。あなたのやばいやばい匂いやばいやばいまだ気づいてねえからあれは炎いける炎リサのあホムラホムラいけるかないけねえいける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 。どゴーゴんな曲だったか花火いけるってよ花火大志花火だって。ー。花火って誰やろ。いける花火はいけるあじゃあやろうやろうやろう。いいよいいよいけいいよいけるよ。花火うん。ビールが氷で薄まっていや楽しい。ナイス氷入れたの。うんぬるかった。冷凍庫入れてても。マジか。氷水に入れてない。それだ花火やりながら撮ろうまだ早くね。いやだからプロモだからどういうことでしではいリハ。ね収録ねスカイおねだりできた。花火をやっとあいい子ね。いい子ね。リュウが歌ってるエリちゃんに。エリちゃんのね視線がね。痛いからね。花火をエリ子がずっとしてあります。打ち上げとかでっかい音がなけりゃいいエリ子はリハはいじゃあリュウ歌って。歌出ます。その次スカイ歌ってください。リュウここ嘘ないじゃねえよ。ないよリュウあれだよ。ジジのお祝いで歌ってよ。スカイ。ジジのお祝いで歌って。小樽の光しか敬老の日だから。サビ
敬老ソング。ここからなの。そんな歌はないいいじゃない。即興で替え歌にしちゃって。寒い意味だって思えるちょっと疲れてんのかなはい、次がスカイです。福島スカイ、どうぞ。どうやっていける？これだったらいける。ランプ。ワン、ツー、スリー、テレテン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 。もう一回上げる。もう一回で。サビ？「
ることのできない花火のような光だとしたってもう一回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 僕はこの手を伸ばしたい誰もが悲しみを抱いてる咲かせた明日を願ってる臆病風に吹かれて波風が立った世界をどれだけ愛することができるだろう滞れないように触れて流れて気のせ肉のような心で荒れたら会いたくなった時の分まで寂しくなった時の分までもう一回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 君を強く焼き付けたい誰もが問題を抱えてるだけが明日を願っている臆病風に吹かれて波風が立った世界をどれだけ愛することができるだろう一回もう一回もう一回もう一回いいよああ素晴らしい。いいねうまいうまい。いい声量でした次しのかなしのかな。いいね。え、これどこについてたの。ここはここコンボン忘れたの。やば目が見え目がムスカだろ何回もムスカやるもうええよ。私はムスカ大佐だやばい。アルトゥーシえ、それシャアだなそれアニメが違くなってきた。しのこれサブ66もう嫌なんですけど、その歌いいよ歌いなさいよ。おいじじいはい。目がいてああやりすぎだもう早く終わらせてる感じこっちにするテレテレテ後ろがいいかも。 366日あなたのことが好きなのに私にまるで興味ない何度目かの失恋の準備 Yeah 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 周りを見れば大勢の可愛い子たちがいるんだもん地味な花は気づいてくれない Yeah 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 やっぱりねうまいのは一緒に聞いてる。ぼんやり見ていた知らぬ間にリズムに合わせつま先から動き出す止められない今の気持ち Come on come on come on come on baby 上がってよ恋するフォーチュンクッキー未来はそんな悪くないよ Hey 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 日を呼ぶには笑顔を見せることあなたのフォーチュンクッキーせい今日よりもよくしよう Hey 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 人生捨ててもいけないよねきっと驚くあなたとどこかで愛し合える了解。本当かな。
るそう。にゃんこどこにいる？あ、ここにもいた。それでもいいそれでもいいと思う恋だったもうないと知ってても繋がってないから焼くの？焼かねえよ。やべえだろ。かわいそうだろ。だっていい逃がしたら帰るだから。 G のあれワインに入ると。わかんない。この願いあなたがあ、マルタンが燃えちゃったよ。違うな。甘いよね。違うな。成功した。帰ろうとして。何やってんの？帰ろうとして。あ、カエルちゃんか。甘い。うまい。余計がうまい。どこ行ったの？見て。ママはちょっと携帯。俺のが座る。よし、ほら、クラマじゃなくて、ちょっと待って、伝線してるじゃん。やる？さっきの。わかんない。テントの上に2匹ぐらいいる。まだいるよ。いなくなっちゃった。これはあなたは私の中の君を泣かすからだから一緒にはいらないな君を泣かすから早く連れてほしいんだ人間だからねたまには違うものを食べたいね君を泣かすからそう君を泣かすからでも味気ないんだよねないんだよね君に会いたくないんだよねなんて勝手だね大体曖昧なんだよね愛の存在証明なんて君が教えてくれないかワン、ツー、スリー何十回も乗せて
ワイングラスやばなんでも僕ワイングラスでいけそうなあれあ、じゃああれ何しよう。ドン。君と夏の終わりねえ。なんでドン。やべ忘れねえだろやば10年後も10年後もね。このプレイスでうまた出会えるのを信じて楽しみにしてます93かマークん。やばくね。それはやばくね。なんだろうね、明かりが欲しいのかね。いきますか明かりなのかね。明かりじゃないかもういい。君と夏の終わり、将来の夢を遠くな希望を忘れない10年後の8月8月じゃねえな。最高8月に出会いをする思い出を違うな。違うな違うな。なんか違うななんか違うな。あれ。ここにさっき燃え移ったの燃え移ったから消火車、消防士だから。油まいてる油炭でなんかやろう俺のワインがどこ行っちゃったグラスそこにあるよえ？こうしちゃったよここに置いてたから他に置いてんだからこうしちゃったよ女性の木じゃない女性の木一発やがったね。あ何？違うな。まだ大好きな人。違うな。嬉しいよとても悲しいよとても振られてこないそれもわからない人わかんねえな。なんだっけわかんない。忘れちゃったね。早かったね。なんだろう。忘れちゃった。やっぱ一発やって全然残んないね。まああんまり聞かないもんでもいい人なんだよ。ハイテンポのハイテンポになっちゃった。何をしてる？いや福山でも
いや、回ってるよ。福山雅治いつも知らねえな。なんだっけもういいの冷たい違うか大丈夫ですか。いいのこのあ、この歌そのあこいつはもう男だからもう結婚なんですよ本当だよいい歌だよね市原マー君この燃えたやつどこへか。これのさ充電コードある。これ知らないあ、見せて歌ってください。大丈夫ですまずはなんかフォーカスする歌っててかスカイが歌える曲あるの？歌って歌える曲ちょっと厳しい
と思うよ。晩餐歌とかないの？晩餐歌？森山直太朗、違うな。桜。い無理でしや、そうなの。ょ。シンデレラボーイとか。ないよ、そんなの。瞳を閉じて。そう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 、よく知ってる。ユシも私と一緒で映画を見ています。そう。 Everything すれ違う時の早く優香スカイ歌ってよ。俺さっき歌ったんだよ。スカイ歌って。もう G がエンジンかかってっからね。だってもあっかん。なんだっけ。これいい歌なんだけどさ、覚えてないんだよね。普段終わりのはずまで今日のきた。好きをどう赤羽だからよいしょ。何を。エレカシ。くだらねとつぶやいて冷めたつらしてある水の日が輝くだろう。溢れる涙いつまでも続くのか。吐き捨て寝転んだ俺もまた輝くだろう。
二人加山雄三だってこれ覚えていけんじゃない覚えていこう G 一旦ここで休憩ほらこれで二人 G が見えるんだよな旅があーライトがつかないスカイジジの少ない取って悪いけどありがとうアイスありがとうねこいついけたらすごいな。よしじゃあしょうがない敬老の詩で歌っちゃおう二人の今ね発声練習二人のうちの理事長クルーザー買ったよよいしょじゃあしょうがない鳥が歌おう鳥かおっとりがいや暑いなこれマイクないんだっけシノマイクはマイクないよないの声量だけでいいマイクじゃよ大臣じゃちっちゃくてダメだよ見えねえよイボ付きのやつをお願いしますリボ付きで、リボ付きマイクで途中でな。見えねえな全然二人おか二人のワン、ツー、スリー、フォー二人目が見えねえんだ目が見えねえんだじじい目が見えねえ
チンコはただね、何にも取り柄がねっつうんだよ。女神には会えるぞ。いやー、暑い。あー